車内、いよいよ始まるな。ええ、帝国軍と解放軍、どちらが勝利するのか、その結末次第によっては彼らが北の国と呼ぶ我々の祖国にも影響が出るでしょう。ああ、何しろ解放軍の手にはダークファルスが握られているからな。あなたは急ぎ状況を報告するために戦場を離れて、私は引き続き戦況を監視するわ。さて、この後戦況はどう動くかな、ポポナ。私は白羊騎士団の広報係ですから、戦いのことはよくわからないんですけど。でも騎士団の皆さんならきっと活躍してくれると信じてます。ああ、そうだな。だがダークファルスがどう動くかは正直読めん。俺たちは参戦せず、引き続き状況監視だ。いいな、ポポナ。はい、了解です。騎士団の皆さん、戦いでの無事を祈ってます。遊撃隊各班、反乱軍との戦闘状況を報告せよ。同班、敵を撃退しつつ前進中。特に大きな支障はありません。カオス班も同じく戦いながら前進中よ。グスタフ隊とゲルダ隊はさらに前方をすごい勢いで突き進んでるわ。報告、了解。ステラ、今のところ順調に敵陣の中を突き進めているようだね。ええ、今日着いたからか反乱軍が慌てふためいているみたい。さすがはエルヴィンさんの作戦だね。うん、でも作戦の最終目標はダークファルスを討ち取ること。それにはこの反乱軍の本陣の奥の奥まで突破しなければいけない。そうだね、ここからが本当の戦いだね。打ち抜け。
つ動かないでくださいね。ネミニに水でしょ。準備は整いました。思いっきりいくよ。はあ、私はもう迷わない。私なら飛べる。行きますよ。そんなに生きがらないの。反乱軍部隊撃破。敗残の兵は逃亡していきます。逃げた兵は追わなくてもいい。隊列を乱さずまっすぐ進むんだ。僕たちの目的はあくまでもダークファルスを倒すこと。それを忘れるな。はっ。隊長、なかなか見事な指揮だな。お前のような男がこの得体にいれば俺も少しは安心できるのだが。冗談はやめてよ。スベン、スベンは腕利きの近衛兵なんでしょ。僕なんかがいなくても大丈夫だよ。陛下がなぜ俺をこの騎士団に配属したのか正直わからなかった。近衛兵にとって主君のそばを離れることは自分を否定されるようなもの。配属されるまでは俺に戦場で死んでこいと、そういう意味なのだと解釈していた。スベン、だが今は陛下の意図が分かったような気がする。どんな意図なの。まだ確信できたわけではない。あくまで俺の推量に過ぎん。それに皇帝陛下の深い御心を簡単に明かすわけにはいかんな。そっか。まあでも戦場で死んでこいという意味ではないと思うよ。ああ、それは確かだな。お前たちを見ていればわかる。
どう見ても死のうとしている奴らの戦いぶりではないからな。スベンも一緒に戦ってくれる？あくまで道案内だけのつもりだったが、ここは戦場のど真ん中。仕方がない。戦うとするか。生きて陛下の元に戻らねばならんしな。反乱軍どもめ、他愛もなく蹴散らされていくわ。所詮はカオス、烏合の衆よ。我ら牢の精鋭の前には手も足も出まい。殿下のさすがの勇猛さに反乱軍どもはなすすべもありませぬな。ですが殿下、あまり陣頭に立つのは危険すぎますのでお控えくださいませ。何を言うケンペル、この作戦の成否はこのグスタフの武にかかっておるのだ。この俺が先頭に立って兵たちを引きずしてどうする。さあついてこい。殿下お待ちを。グスタフ兄上、水を得た魚のようですわね。今はまだ兄上に先頭に立ってもらい、反乱軍の陣地を切り進んでもらいましょう。いずれ我々の前に立ちはだかるのはメッサーラ、そしてダークファルス。来たるべきその戦いまで我が部隊の兵力は温存しておかねばなりませんからね。兄上のような猪突猛進の将はこのような時本当に役に立ちますこと。グスタフ隊、反乱軍の陣を無人の野のように駆け抜けていきます。ゲルダ隊はその後方について同じく敵陣内を突き進んでいます。兄上、姉上ともに本陣の奥を目指して突き進んでいるようです。隊長、我々はどうしましょう。同じくその後を追いますか。別行動を取ろう。彼らの突撃は少し急すぎるような気がする。隊長、お言葉だけど別行動は危険だよ。敵に括弧撃破される恐れがある。彼らの突撃が急ぎすぎているのは事実だけど、ここはまとまって部隊を維持すべきだね。そうか、ポポプリンが言うのであれば別行動はやめた方が良さそうだね。それでは先行する部隊を追って我々も先に進みましょう。幸い反乱軍は奇襲を受けてまだ陣形を立て直せていません。形勢は我々帝国軍が圧倒的に有利です。ここは勢いを殺さず突き進みましょう。
凍りつけ。そこです、もう一つ。やっ、はっ、とどめです。よし、行くぞ。発動の準備は整いました。気合い十分。さらに明るく激しく鮮烈に、これが光の奇跡だよ。ありがとうございます。はあ、うん、これで終わりだ。私はもう迷わない。私なら飛べる。ホーリーインパクト。ありがとう。切り裂きます。ありがとうございます。行くぞ。行くよ。よしよし、いい子ね。さあ、好きなだけ食べちゃって。いくよ、それ。どうだ。そこですね。ズオラ、ズオラ、くらいな。ほら、いよいよだね。風を運んで、見切れるかな。いくよ、それ。どうだ。ズオラ、ズオラ、くらいな。行っておいで。あと先考えねえ。ほらほらほら、僕たちの勝利だ。反乱軍どもめ、この俺を見るだけで逃走していくわ。奴らを追え、そしてことごとく討ち取るのだ。殿下、さすがに突出しすぎでございます。後続の部隊がついてこれませぬ。構わぬ、このまま突き進め。勝機を逃してはならぬ。グスタフ隊、さらに反乱軍の陣の中に突入していきます。まずい。どうした、ポポプリン、何か気がかりなことでも。
今反乱軍の兵士たちが合図を送り合っているのが見えた。彼らが退却してるのは逃げてるんじゃない、作戦なんだ。このままでは突出しているグスタフ隊が危ない。なんだと。進め、反乱軍の奴らを逃がすな。どうした、何が起こった。殿下、伏兵です。敵の弓隊による攻撃です。それに加え、進路の各所に落とし穴が掘られている模様。これは反乱軍の罠です。こしゃくな。グスタフ隊、進撃が止まりました。反乱軍の待ち伏せです。やはり罠か。落とし穴が掘られている。我々がここを攻めてくるのを知ってたのか。だとすると、別動隊の奇襲自体を反乱軍は知っていた。反乱軍部隊反転、攻撃を仕掛けてきました。みんな、ヒルムナ、迎え撃て。迷わない。私なら飛べる。
タクト。ありがとうございます。はっ、そこいただきます。この勝利はみんなのおかげだよ。この音は反乱軍の戦太鼓です。音が四方から聞こえる。反乱軍部隊出現。前方と左右反乱軍部隊に包囲されています。囲まれてしまったの。うん、これは周到に仕組まれた罠だね。あえて敗走して我々を陣の奥深く待ち伏せの場所まで誘い込む。別動隊による奇襲を承知した上でそれを逆手に取ったんだ。これは我々の作戦が内通者によって反乱軍に漏れていたとしか考えられない。内通者、そんな。しかも今別動隊の隊形はグスタフ隊が突出して縦に伸びている。迎え撃つには極めて不利な状況だ。これはかなりまずいわね。全滅の可能性もありえるわ。戦太鼓が一斉になり始めた。反乱軍部隊総攻撃開始。突撃してきます。とにかく迎え撃て。なんとか耐えるんだ。
決めればいいのだな。気合十分。さらに明るく激しく鮮烈に。これが光の奇跡だよ。ありがとうございます。やっ、はっ、とどめです。ありがとうございます。切り裂きます。耐えられるか。ありがとうございます。俺を見切れるか？防げると思うなよ。僕の力で。大技だね。ぶっちぎれよ。天に輝け導きの星の光よ。ノーティカルバスター。俺たちの勝ちだな。